これはどういう時計かっていうと、親父の形見なんですね。はい。すごい綺麗ですね。形も定番で、どんな時代も合うかなというものを作って。ここにリーバース以外の名前入れるのでめちゃめちゃレアですよね。本当そうですね。はい、こんにちは、シュトーレイです。今日はですね、ファッショニスタの珠玉の5選なんですけれども、今回のゲストはすごいですよ。セレクトショップの草分け的存在のビームスの社長の設楽さんです。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お久しぶりです。お久しぶりです。はい、楽しみにしておりました。もうずっとラブコールしてたからね、私ね。いやもう本当にね、今回のお話いただいて、5個選ぶの大変だなと思って、やっぱそうですよね。10個ぐらい持ってきちゃいましたけども、今回たくさん持ってきてくれた中でも5選なんですけども、私もさっき軽く話聞いただけでちょっと話しすぎて泣きますよ。今日は泣かせの泣かせの珠玉ですから。そんなことない、そんなことない。じゃあ早速なんですけども、時計からいきたいんですけれども、こちらですよね。この黒版のゴールドのロレックスなんですけれども、どんな逸話があるんでしょう。これはですね、僕自身時計ものすごくたくさん持ってるんですけども、逆にデジタル系のものはほとんど持ってなくて全部アナログなんですけども、ここ10年ぐらいはずっとこれをしてます。この時計、これはどういう時計かっていうと、親父の形見なんですね。で、もともと僕がもう40年ぐらい前に LA でゴールドのロレックスのバブルワックを見つけて、これも珍しいですね。そうですね。清水の舞台から飛び降りるつもりで、現地の人にお金を借りて買ったんですけど、でそれをしてたら、親父が「俺もそういうの欲しいんだよな」とかって言われて「いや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 、そんなにめったに出てくるもんじゃないから」とじゃあね、いやでもそうじゃあ今度どっかで見つけたら買ってくるよって言って、でたまたま何年後かに、ロンドンのアンティークショップでこれを見つけて、で買ってきて、親父に見つけたよって言って渡して、結果最終親父がね、亡くなった時に、おふくろが「あなたが親父に買ってきたプレゼントしたもんだからあなたがつけてなさい」と言われて、親父の形見としてずーっとこれをつけてます。いい話、これあげた話もいいけど、そのずっとつけてるっていうのもすごいですよね。そうですね。いろんな格好にも合うんで、ちょっと小ぶりだし、ブレスと一緒にしてても綺麗だし、 T シャツと短パンとね、ゴムゾール履いてる時も、これだけしてると、なんとなく合ってるなっていう感じがあって、いい話。じゃあ次は、ちょっと気になるこのブルーのデニムなんですけども、これはどんな一品なんでしょう。これはリーバイスとビームスが初めてコラボしてですね、全世界発売になった513モデルですね。でパッチにリーバイスと、513ビームスと書いてありまして、ここにリーバイス以外の名前入れるのでめちゃめちゃレアですよね。本当そうですね。ましてやその全世界発売で一から作ったものですから、来年ビームスは50周年になるんですけども、最初からリーバイスを置いてて、リーバイス、コンバース、ナイキっていうのはそれと一緒に育ってきたみたいなところがあるんで、50年パートナーみたいな。そうですね。ちょうどこれ11年前の2013年なんですけども、ずっと赤子れ続けてたリーバイスと商品が作れて、なおかつ名前を入れられて全世界発売になるっていう、その感動、やっぱり故郷に錦を飾ったみたいな思いがあった一品です。これはどういう経緯でじゃあコラボしようよってなったんですか。向こうのクリエイティブディレクターから現代的にフィットしたものを作りたい、513を一緒に作りませんかっていうお話があって、めちゃくちゃ嬉しかったですね。こっちからじゃなくて本国からお話があって、もうすぐ飛んできました。でもちなみにこれはその時にいただいたのがビッグ E の赤タブをワッペンにした、すごい1個だけでも希少なのにこんなにたくさん。オールドデニムのジャケットやなんかにつけるとすごくまた映えるんで。じゃあお次はビームスといえばのこちらですけど、これは何なんでしょう。これもですね、リーバイスと同じようにですね、1976年にスタートした時からコンバース、これはやってるビームスの原点ですね。でコンバースといえばオールスターとかその辺が有名なんですけども、僕が昔から好きなのはジャック・パーセルが大好きで、今おそらく自分は200足ぐらいスニーカー持ってるんですけども、ほとんどハイテクものがなくてローテクのスニーカーが好きで、こっち系のやつ、こっち系のものが好きで、時代を問わずずっ
とどんな格好にも合わせられますよね。これが40年弱前に買ったんですけども、40年前のもの、PF がっていう会社がコンバースに買収された年のものだと思うんですね。でいかにもアメリカっぽいんですけども、裏のタブがですね、片っぽがコンバースって書いてあって片っぽがジャック・パーセルって書いてあるんですよ。おそらく工場の人がアメリカ的アバウトで買収された年に両方あるやつをポンポンって一応つけとくかつけとくかっていう形で、ものすごく後で気がついたレアもの。これ昔はでもジャック・パーセルの形してますね。そうですそうです。ヒゲと呼ばれてるね部分だとか、そのコンバースが何かの展示会の時にさすがにこれは珍しいから貸してくれって言ってお貸ししたことがあります。ちなみに私も初めて買ったスニーカー、ジャック・パーセルです。あ、そうですか。そう、高校に1年か2年、おしゃれおしゃれですよ。これの形で、ベージュでスウェードでした。だからそれもあるから超エモいそういう定番的なものにちょっと時代的色を加えるっていうのがビームス大好きなんで、なるほど、こうきたかっていう感じのね。じゃあ次は私の中の設楽さんのイメージ結構強いのはこのインディアンジュエリーですかね、これですかね。なんか結構つけてるイメージあります。インディアンジュエリーをカジュアルの時につけるのが大好きで、このペリー・ショーティーのバングルなんかはずっと毎日つけてて、片っぽにロレックスで右側にはインディアンジュエリーをつけるということで、これはネックレスなんでたまに本当にカジュアルの時にしかしないですけども、ゴローズのインディアンジュエリーですね。なるほど。これは使ったんですか？80年代中だというふうに思いますけれども、五郎さんは原宿の先輩なんですね。ビームスが76年にオープンして、五郎さんは71年に原宿でゴローズをスタートして、どうしてもこれが欲しくて1本だけ買ってだんだん増やしたんですけども、今はものすごいね高騰してますよね。高騰しちゃってて味が出てるっていうか、逆に言うとこれ磨けば綺麗なシルバー出るんだけど、磨かない方がいいなっていうふうに、銅っぽくなってる感じがいいですよね。そうですね。今まで見て中で思ったんですけど、設楽さんってもうこの段階でもう完成品みたいな、これからも100年先変わらないであろうっていうもの、その大定番が好きなのかなって感じが。そうですね。基本的に長く続いている永遠の定番みたいなね、それが大好きで、もちろんその中に時代の旬みたいなものはたまに入れますけども、それはずっと続くもんじゃなくて、今だからいいっていうものはもちろん入れます。ビームスっていうのはどっちかっていうと、雑誌に近いのかな。雑誌？なぜかというと、例えばデザイナーズとかブランドっていうのは、シーズンごとにバンと変えるじゃないですか。変わりますね。ビームスはずっとやってる定番があるんですね。つまり雑誌と同じように連載ページはずっと続いている、でもグラビアはその時の旬みたいなものを取り入れる。関東はいつも旬みたいな、そうですね。そこがビームスあるいはセレクトなんで、面白いところだというふうに思いますね。そして最後のこちらですね、これは何でしょう？今まではビームスのねカジュアル路線できましたけども、ビームスはドレスもやってるんで、これイタリーのピッティオーモっていうメンズのイケメンが集まる祭りですね。そこに行った時に、これは5、6年前かな、スティルラティーノっていうところのブースでですね、たまたまカシミヤの1枚仕立てのコート、ものすごく軽くてものすごくあったかくて、薄いものを1枚羽織るという形で、すごい綺麗ですね。形も定番で、どんな時代も合うかなというものを作っていただいてですね。サイズも超フィットじゃないですか。ここにしたらっていう。本当だ書いてある、手作り、しかもこれ全部手縫いじゃないですか。そうです。ステッチとかすごい。コートもいろいろ持ってますけども、一番やっぱりこれきますね。ドレス的なネクタイスーツにも合いますし、割とカジュアルものにも合うんですよ。何でも問わずに、いわゆる究極の手仕事かなっていうふうに思ったんで、おそらく体型が変わらない限り着続けるだろうなっていうふうに。設楽さん体型変わんなくないですか？なんかずっとシュッとしてるイメージあります。そんなことないです。いや話いっぱい聞きました。定番もっと私も大事にしようと思いました。そうですね。定番抑えた上で遊べる人が一番ファッション楽しんでる感じしますもんね。ものづくりにしても絶対そうで、やっぱり旬を抑える人たちとか、今これが面白いっていうことを気が付く人はすごくいるんだけど、やっぱりずっと歴史のある定番の知識を持ってる人っていうものがやっぱりデザイナーとしても残っていくと思うんですね。確かに。でここにあるものって、
男の服の定番みたいなものがあるんですよ。男の定番って4つのユニフォームしかないんですね。4つ。はい。はい。1つはいわゆるワスプっていうかホワイトカラーのユニフォーム、それからもう1つは軍のユニフォーム、もう1つはワークのユニフォームですね、そして最後はスポーツのユニフォーム。その基本の4つを抑えてそれをどういうふうに時代的にアレンジするかっていうのがすごく大事なことだと思うので、ビームスのコンセプトはベーシック&エキサイティングですから。ベーシック&エキサイティング、はい、なるほど。ベーシックなものをどういうふうにエキサイティングに着こなすかっていうのがすごく大事なので、自らそういうものを愛してちょっと実践しようかなっていうふうに。素晴らしい。なんかベーシックなものって、はい、ベーシック&コンサバティブになりがちなんですけど、ベーシック&エキサイティングが大好きです。ありがとうございます。いきなり告白してしまいましたけどもビームス来年50周年になりますんで、ぜひぜひよろしくお願いします。またなんか面白い企画いっぱいしてそう仕込んでそう、来年が楽しみですね。はいはい、そして皆さん5選、いろいろ出してもらいましたけど、皆さんどのアイテムが気になったでしょうか。ぜひコメント欄に書き込んでおいてもらえたらなと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあねー。よろしくね。